免許証見ながら書いた自分の名前。やっぱカルビっていうどうなるか分かんない爆弾の核みたいな感じじゃん。まあカルビに関しては事務所入んなくてももういろんな人に知られて、逆に事務所に入るメリットないってなるかもね。俺リドルのパソコンのやつでサイン書かないといけないんだけどさ、うん、アリケンでいいかな、デカ文字。考えたろ。え、覚えてんのサインは。うん、覚えてる。すご、俺絶対覚えられへん。俺ね、知ってる自分の脳のキャパを。それ漢字覚えるのと一緒だよ。ひらがなでアリケンって漢字覚えるのと一緒だったらなおさら無理やね。いうふうな、舐めんなよ俺の日本人適応能力 C。いや、それは俺もそんなすぐ覚えれないよ。いっぱい書くんや。いや無理だもん。だって俺自分の名前もこの前書けへんかったんやで。免許証見ながら書いた自分の名前忘れて。え、本名？いや、ど、いや違う、ド忘れね。でもド忘れ、ド忘れ、ね、いや自分の名前ド忘れね。でもド忘れ、その完全ですけど普通に住所ならわかるけど、違う違う、完全に忘れたんじゃないの、ド忘れ、一時的な記憶喪失。え、じゃあ今書いてよ。書いてよっつっても見せれねえだろ本名は。いや、やべえよお前それ。もうだからやばいんだって。もう脳みその CT 撮ってもらいたい。絶対油のでっかい牛脂みたいな塊ある俺。普通に見ながら書きゃいいじゃん。恥ずかしくない？ちょっと待ってね。俺のサインは、はい。え、全然、え、俺最初のオフィベの方をサイン書くとき自分で見てたよ、携帯。サインか。もうあれじゃあかんのかな、みんな。俺からサインもらうときさ、みんなあのでっかいさ、なんだっけ、受肉じゃなくて、あ、主肉だ、そう。受肉はもう。お前少ないやん。今見たらカルビって7万人見てるんだけど、あいつビッグになりすぎたら。今お前格ゲー業界が一番注目してるからな、格ゲー業界。いやこれね、うまいよやっぱり。やっぱカルビっていうどうなるか分かんない爆弾の核みたいな感じじゃん。どんな爆発するか分かんないみたいな。でそれと今まで格闘ゲームプロゲーム業界を背負って立ってきた男が合体する。うん、これはストリートファイター、これね怖いよこれ。カルビの配信に行って俺が適当なこと言ったら叩かれるで。これ最強の個人勢になってしまった。いや俺めっちゃいやらしい話していい？俺カルビすげえ値段のお金とかでスカウトされるんじゃねえのかなってちょっと思ってんだよね。どう思う？どあアプルル、よアリケンのおかげでスト6始めたけど面白すぎる、ありがとう。いや全然いいよ、プスさんに今度教えてあげるからね、対戦の方をね。プスさん今の話は聞かなかったことにしてね、プスさんね。だからプスさんってもともとさ、チームっていうか入ってたんだよね、 VTuber 事務所みたいな。で俺一番最初プスさんのこと知ったのがさ、なんかプスさんなんかこれダメ？プスさん嫌だったら嫌って言ってね。これって話していいやつ？これってごめんね、飲んでりで大丈夫かな。事務所潰れだよ。大丈夫そう？え、プッサンが入ってた事務所が潰れた後、プッサンもこう火がついたんだよね、人気が出たというか。まあでもカルビはあれだよ、絶対スカウトする事務所さんもしいるかどうかわかんないけど、中抜きしたら絶対あいつは行かないよ。じゃあ自分でやった方がお得じゃんって言って行かなさそう。別に今まで自分でできてたしなっつって。もうそのうちあいつもボイスとかも一人で売り出すんじゃねえの、買おうかな。まあカルビに関しては事務所入んなくてももういろんな人に知られて、逆に事務所に入るメリットないってなるかもね。ね、楽しそう。ビッサンはビッサンはずっと元気でいてほしい、陰ながら見ときたい。やっぱビッサンはで、たまにキレる。